うん。ペンキライトでめっちゃんだ。来るとさ。あれ接近予告だったんだよ。おい電線来るぞ、いいタイミングだ。こういうラスト入れるぞ。YouTube 歓迎あげるの？これで。YouTube 歓迎あげるの？ねえ、聞こえるよ。もうすぐ来るよ。ほら。そうだね。鳴り終わったら押していいんじゃない？これでもうストップ。